そんなことよりおおこの間、うん、モテコンサルパーソナーシップアドバイザーの美魔女に話聞いてる。なんでなんでモテコンサルパーソナーシップアドバイザーの美魔女に話聞いてる。言い慣れてるやん。スラスラ言えてるってことモテテクニック教えてもらった。誰ですかその何モテの美魔女ってこと。美魔女なの。美魔女、うん、まだモテテクニック。例えばじゃあ観覧車デートやん。観覧車デートお前女の子と一緒に外の景色見てまうやん。まあまあさ、女の子と観覧車乗ったら外の景色見るんちゃうから。ダメだし。なんやそれ。なんやそれ。美魔女が普段やってんのかさ。ダメだし。いやいやいや、君のギャグか知らんけど、なんやそれ。たとえ女の子が外の景色を見てても、うん、男はその女の子を見つめ続けんの、はあ、景色よりも君を見ていたいって思いを表現するのがモテる秘訣やん。あー、熱すごいね、君に。モテの熱がすごいな。モテたいから。モテたいからね。まあ確かにそういうのがなんか分かる気もするな、うん、見続けるみたいな。一回ちょっと練習やっとこう。練習、はい。俺が今から女の子役やるわ。うん。な俺がそれを女の子として 見続ける、ね、見続けてくれ。わかりました。遊園地の観覧車ってワクワクするよねー。ほんまやねー。あ、さっき写真を一緒に撮ったクマさんがいる。あー、着ぐるみのクマさんめっちゃ好きやったもんな。あ、でもどうしたん。今タバコ休憩中みたい。ダメだし。見てまうやろ。見てまうやろ。すぐ遊びしたよ。え、そのクマさんがこうやってこうやってる姿を見てまうやろ。観覧車が下に着く頃にはその女の子に全 SNS ブロックされるよ。めっちゃ嫌われるやん。え、着ぐるみの中の喫煙者見ただけで。お前コナンの映画みたいに言うな。言うてへんわ。どういうことどういうこと。劇場版名探偵コナン着ぐるみの中の喫煙者。言い方しないそこは喫煙者と書いてスモーカーって読めやん。違う違う違う。その十字架と書いてクロスロードと読ませるあの詩を知らんのよ。全然あかんわ。違う違う、なんとけんわ。もう一回次こそ行けよ。次こそ行ける。続けろ。はい。あ、ステージでマジックショーやってる。あー、遊園地さんがやってるけどな。まあ一回観覧車降りて返してみようなそれ。空中に3つボールを投げてすごいボールが消えた。いや、もうそういうの降りてからの楽しみに取っといたらいい。で、股間のボールが5つに増えた。ダメだし。見てまうやろ。言うやん、お前。見てまうやろ、そんな。喋るやん、お前。じゃあその老若男女から愛されるのが手品のいいとかで、そこ金繰りしててまで攻める手品ショーと見てまうやろ。あれやで、観覧車が下につく頃には顔面の凹凸全部逆になってんの。どういうこと。そんなボコボコにされんの。キャン玉のマジシャン見ただけで。いいからお前コナンの映画みたいに言うな。言うてへんやろ。劇場版名探偵コナンキャン玉のマジシャン。どんな映画だ。わいせつ罪で犯人捕まるタイプですかそれは。全然あかんやん。いやあかんのかしら。分かる。もう絶対見続けろ。次だけでいいや。次ラストや。次ラストですか。見続けます。はい、それはね。すごい。いや、あの観覧車待って待って待って。うん、なんでうるさいよ。あ、ごめんなさい。観覧車の上からだとアトラクションが全部見えるね。もう僕は違うアトラクションやってる気分やけどね。すごい。何、ここのコーヒーカップ、うん、カップの種類はアイスかホットから選べるんだ。アイスあんの。透明の中に入れられて回されてんの。どう思ったよね。すごい。何、ここのメリーゴーランド、うん、この観覧車と同じぐらいの高さまであるんだ。分かんない。それフリーボールじゃん。それこの馬に乗ってこうなるよ。馬乗るけどこうなるよ。やっぱめっちゃ見たいけど。それすごい。こんな何、隣にある露天風呂めちゃくちゃ。ダメだし。見てまうやろ。それはまた見てまうやろ。見てまうよ。全然あかんやん。いやいや、そんな無理やで。見てまうよ。だってもうお前も今度モテコンサルパーソナーシップアドバイザーゲームに紹介するわ。ギャグどんなやったっけ。ゲモゲモ男子。全然違う。これは話は